まあでもね、いろいろやっぱお笑い芸人ですからね、うんうん、いろいろ修行していかなければいけませんよ。まあそれはもちろんですよ。いろいろなって修行身につけなければいけませんよ。変わっていかなきゃいけませんよ。変わっていかなければいけませんよ。ちょっと汗拭く時間ですか、今ね。そうですよ。はいはいはい。キモい。ジャニーズだったらこうなのに、お前の場合こうじゃねえかよ、全員。全員が。一番前の女性が、ってやった。やったんぞみたいな。グレイシーの血を引いてるんじゃないですか。すいませんでした。すごいですね。危ない危ない。最近ね、ちょっと若い人に感化されたわけじゃないけれどもね、うんうん、ちょっとメガネを買おうかなと思ってね。うん、そう。メガネをね。へえ。ちょっとなんか流行ってるんですよね、メガネ男子みたいなやつがね。まあ言いますよね。うん。あれでも目悪いんだっけ？ね、1.0 と 1.5 とない。え？俺第3のチャクラまだ開いてないからね。うん。え、目悪くないのにメガネ買ったの？あー、まあまあ、あえての伊達メガネみたいなことね。伊達メガネ？そう、伊達メガネ。え、目が悪くないのに伊達メガネってこと？そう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 。じゃあ、例えば歯が丈夫なのに伊達銀歯するってこと？伊達銀歯ってなんだろうか。え、体が丈夫なのに伊達天敵を打つってこと？伊達天敵っておちょくってんじゃん、もう。でもやってることそういうことですよね。違う違う、おしゃれアイテムとしてのメガネを買ったんですよ、僕はね。おしゃれアイテム？そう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 。メガネのことおしゃれアイテムってんじゃん。そうですよ。メガネって、うん、医療器具だから。プライドがすごいな。プライドがすごいんだけれども。どういうつもりなの？いや、あるじゃん、いろいろほら、アイウェアとしての使い方もあったり。アイウェア、そういうおしゃれのアイウェア。メガネアイウェアですって。じゃあお前銀歯のことシルバーアクセント言うわけねえだろうよ。かっこいいな。天敵のことをウォータースライダー。いや、バカにしてるじゃん完全に。でも言ってることそういうことじゃん。いや違うじゃん全然。でもモテたくて必死じゃんお前。いや、そんなモテたくて必死とかじゃなくて。すごいな。いや、男はモテるために生まれてきたことも過言ではないでしょうかよ。全然違うよ。何？お前が生まれてきた意味は。意味は納税だよ。殺すぞてめえ。なんで俺税金生まれる、え、税金のために生まれたの俺。そのためにお前は生まれてきたんだよ。悲しすぎるだろ。意味が分かんない。なんで目悪くなのにメガネなんかかけるの。いや、ほら、例えばすっぴん隠す伊達メガネとかもあるしさ。いますね、そういうのね。いや、目つき悪いのを隠す伊達メガネとかもあるじゃん。はい、ありますね、うん、お前もほら、太ってるのを何パーセントかメガネで隠れてるわけじゃん。ね、そういうコンプレックスを隠せる。デブはメガネじゃ隠れないんだけど。何で怒られてんの？何で怒られてんの？全然分かってない。どういうこと？デブってのはカレーなんですよ。デブはカレー？どういうこと？だからラーメンでもチャーハンでもカレー入れたらもうそれカレーになるのよ。だから何何何、感謝こぼさないでよ。もう俺身長160しかないですよ。160しかない。これは多分世間的に見たらチビなんです、うんうん、でも誰も俺のことチビって言わない、うん、なんでだ、うん、そうだ、うん、デブでしょ。デブでしょってなんだよ。今でしょみたいな古くない、ちょっとそれデブだからでしょ。え、デブが全てを隠してるの。隠してるって何？コンプレックスのピラミッドがあります。何その悲しいピラミッド。この頂点に輝くのがデブなんですよ。ちなみにこの底辺にいるしょうもないコンプレックスが一番下が、私童顔って言われちゃうんですよね。ああ、そういう人たまにいるよね。何があったんだよ。童顔っていう女だっていたって言う。何を蹴散らかしてんだよてめえ。ただの自慢じゃないか、そんなの。いや、確かに自慢だったりもするね。大体ね、メガネがおしゃれおしゃれって言いますけどね、小学校の時はメガネが原因でね、いじめられたりすることもあるんですよ。まあ、そういう小学生もいますよね。デブチビメガネはいじめられるんですよ。デブチビメガネ、ずっこけ3人組知ってますか？知ってるよ。あれはデブチビメガネの話ですよ。いや、そうです。俺それ一人で全部入ってるんですよ。大丈夫だから。誰か毛布、コーポタージュ、冷たいやつね、太ってるから。俺はいじめが生んだ。大丈夫大丈夫。いじめが生んだキングギドラだ。なんだキングギドラって。なんでデブチビメガネのキングギドラってなんだよ。そういうもんなんだもん本来。じゃあメガネ外せばいいじゃねえかよ。外したら何も見えないんだよ。何が？手に虫が止まったと思ってバンバン叩いたらホクロだったんだぞ。じゃあ面白いじゃねえか。ちょっとあるのかそれ。吉野に牛丼食べ行こうと思って待ってたんだよ、うん、俺オートバックスにいたんだよ。オレンジなだけだそれ。オレンジの看板で行くからそういうことになるんだよ。エッチな店に行こうとして、うん、ヘリポートに立ったんだ。あれエッチって書いてあるだけだよ。あれあれそういう店じゃねえから。あれエッチってそのぐらい目が悪いんだよ。じゃあレーシックしろ。レーシック。レーシックは怖いんだよ。何が？俺たちメガネ族はさ、一生メガネと鎖国するって決めてたんだよ。鎖国。そこにいきなりペリーが現れて、うん、角膜削りなさい。誰なんだそいつ。怖いでござる。いや、これペリーじゃなくてザビエルだから。これこれ教科書のザビエルだから。うるせえクソ野郎。クソ野郎、口が悪いなおい。